全国の皆様、ここがですね、産業廃棄物とかそれから一般家庭用でも粗大ごみ、こういうものを処理する盛岡のクリーンセンターです。自転車もだいぶここに持ち込まれております。それからこのように金属製のものがですね、このような形で、潰されて、そして保管されて、これから処理かけられるところです。このような山の中に設置されております。台風が近づいてくるとき、非常にその影響で風が強いです。家庭用の粗大ごみであれば家から直接出す場合は、お金を取られて、そして難しい手数を踏まえてやるんですけれども、こちらの方は無料で引き取ってくれます。